あ、そうですね。え？小学生もっとちっちゃい方、キャンプ。小学校から幼稚園ぐらい。これええんちゃん、ここ。パウ。水遊び。泳がり。え？泳がり。泳げへん。水遊びだけん。浸かるだけん。そんなんあかんの。泳がり。川のそれぐらいあんの。なんて？あんな滑り台あったっけな。滑り台？うん。わからん。コテージがあったな。うん。タンクしてあったな。うん。なんかレアななんでいちいち向こうまでが。気持ちいい。どこまで？どっから？だから行こう。風やから。うわいいやん、ここ。水冷たいんちゃう？冷たい。涼しい。朝寒いんちゃう、ここ。絶対。しんどいな。しんどいな、これ。え？テーブルにある。行こう。行く？こんなとこやったっけな。そっちやで。私もトイレ行ってくる。鍾乳洞向こうや。トイレ。はい。県どこで買う？ここや。いや。行く。入り口どこや？え？これめっちゃ山登りやん。しんど。あかん。しんどい。入り口どこなの？もうお父さん黙ってさ。ゆっくり行かん。
筋肉痛なのこれ。100メートルですね。こんな辛いと思わなかった。なんでだこのぐらい。体力がしてるんやな。この体がもっと。お金払うとこなんかがいてるみたいな感じ。はあ。あっこや。ほら、あれあれ。え？しんどいな。久しぶりに。階段登られへんな、あんちゃん。こんなんやったら山登られへん。どうしよう。あのこと行こうとしたんやさあ無理や。今の体力。やめとこう。やめとき。これはもうちょっとやってから来たらね。電車が登りに行こうと思ってんや。無理無理。家の階段毎日登って練習しなあかん。南公園のあの山登るだけでも違うよ。ハムちゃんの墓があるとこ。パンはあそこで練習してるの。今日も行ったね。何を練習してんの？パウと今日行ったで。パンの足の筋力トレーニング。あと花壇の上からずっと階段上から行って下まで降りておじいちゃん乗ってはるやん。あれもたまにパウとやってる。これ危ないな。もうこれ撮影やばい。さっき行き。階段。はあ。この入り口はね、覚えてる。なんか荷物預かってくれたはずやんな。そうやった。ここで。ああ。ここはもう涼しいやろか。うわ、寒い。こんなもん、涼しい。写真撮らへん、写真。もうちょっと行ってからでいいんちゃう。まだ、私がさっき言ったコウモリ出てくる。ちゃうちゃう。なんで。お父さん前になんか、秋吉台っていうなんかツアーしてて、お父さん怖いから、母さんも先に行かして。お母さんも先に。いつもそれ言ってる。涼しい。暑いわ。すごいな、なんか。まだこれあれちゃうの？序の口ちゃん。いや、こういうの嫌やな。兵将。いや、まだ。この折り？ちゃうやろ。そこ降りんの？ほなちょっとここで待っとこうか。頭しんど。写真撮ってない。いいく写真撮ったり。なんでこんなんいいお父さんねんて。なんでこんなん臭いからじゃあ。お父さんと二人じゃ撮ってもらっていいの？
あまり夫婦で撮ってもらって。で、顔くらいじゃん。シェイガーみたいなのさ。撮れるやんな、それ iPhone ってや眼鏡曇ってる。逆光は逆光や。もうね。いいわ。こう、じゃあこうやってこう撮ってくれたらいいかもしれない。はい。いく頭映ってへん、ここは首なしやん。首なし。眼鏡が曇る。もっとこっち降りてきたらええやん。もう降りられへんの、そこ。ちょっと待ってや。眼鏡が曇る。ポートレート。曇ってる？いや、汗かいてる。ハンカチも持ってきて。はい、チーズ。はい。はい。つ。今曇ってる。何も持ってへん。この曇る。よいしょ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 。何度？めっちゃ綺麗。ばっかり。一度じゃない。一度だと凍えてるやん。どうやってるの？え 1.5 度で？でやん。17度や。アホ。アホです。決まった。ちょっと。向こう。よいしょ。17度ですね、これ。なんかもうちょっとあると思うけど。お腹疲れて。こうやって貧乏ダンス。結構、もうちょっと進んどいてね、じゃあもうね。あそこで黄金柱。なんで行くの？いいやん、めったに写真撮ないから撮ろう。誰が撮る？誰が撮るの？いいや、いいや。じゃあ別にしよう。でも一緒に。あ、お母さんじゃあお父さんの方行くってか、呼んだら。何わけやろ。お父さんも。
たいなのが。なんでお父さんといつ撮ったの？撮ってるねん、ほら。一緒やんだ、ここで。今日は近いんだ。ええねん、だから、こっちからね。100メーターぐらい。100メーターやから、ここまでや。ええってもう、しょうがない。余計疲れるから。さっきのところで涼しいようにしてる。なんか来ないよ。これドローンで撮ってるみたいな。どこにつけてんやろ。えうわ、もう。そうですよ。ねえ、もういるよ。もうすぐそこ曲がった。知らんけど。知らんけど。ええやん、ほら、川が流れてて。いいやん。こっちやろ。川があるから涼しい。駐車場食べないし。でも前そのバス停弱いとこ駐車しなかったら見せなくていいし。そうですよ。帰ってき吸い上がってどうですか。ガスいいんですよ。なんか人もみかけたくないですね。た。お父さん撮ってんのですよ。撮ってるよ、おい。撮ってんで。あ、見えた。すごいやん、こっちやん。いいやん、いいとこやん。あ、一個聞いたり誰も持ってきてない。出る出る。いいですね。すごい。誰もおれんから。一個一人とってもらう。またあれになんか、してもらうんだよ。またあるんで。アイコン。アイコンじゃない。すごい。うわぁ、すごいな。すごい、すごい。うわ、上まで。やば。危な。そうじゃん。
ったで。来ない。もっと先がバーンと水しぶき上がるかと思う。肉取ってもらったら朝に入れて水の量が違うんだね。もうそれやめてってもう人が来たら嫌やからもうほんまやめて。嫌な人と思われたらやめて。そうでって。普通に、まあ普通に、まあ普通に。ここにそうで座ってちょっと見て知らんの。味があるくらい。肉に何すんの？その時に水きれいだったね。なんでこれ太いね、この杉。何？うまい。もう沈黙とか何やろ？沈黙。え？何？これがもう沈黙。さあ帰ろう。最後迎えに行こう。飯いっぱい。どこ？はい、どこに？え？そうじゃもうやめて。離れるの。これは普通のヘビや。何ヘビ？かわいいヘビや。毒ちゃう、やめて好きに。毒じゃん、いや。もうええって。待て。もうええって。